ダルシム様、私にヨーガの技を教えてください。それは何故か。強くなって民を守りたいのです。ダルシム様のように。ヨーガとは調和を導くための手段、強さを得るための力ではないのだぞ。それでも良いだろう。ありがとうございます。では。あ、いたいた。あんたがあの一度は会いたい世界七大ヨーガマスターのダルシム。ネットで噂の。わか。ネット。なんだお前は。今ダルシム様は。おっと、申し訳ないけど俺も急いでるんだ。なあ、そのヨーガの技ってやつを俺に教えてほしいんだ。時間はかからない。一回だけ戦ってくれたらいいからさ。バカ。お主は何故技を求める。言えない。だけど少しでも強くなっとかないと。頼む。一回見たら大体わかるかもって思ってたんだけどな。やっぱりそう簡単に腕は伸びないか。わか。ヨーガとは一朝一夕で身につくものではない。やっぱり。ま、でもこんな変わった技の使い手と戦えたんだ。いい経験になった。ああそうだ、有名人なら顔広いだろう。こいつ知らない？いや。そっか、ありがとう。じゃあな。よろしかったのですか。あのようなものにヨーガの技を見せるなど。あのものも誰かのために力を求めていた。技は得得できずとも、戦うことで何かを得られたのであればそれでよい。これは守護神アグニへの祈りと共に放つヨーガの基礎。妙なことをやってるな。あなたは。浮いてる。これはヨーガ。ヨーガと同じに見えるのか。お主の弟子はまだまだじゃな。まさかこのような場所でお会いするとは。暇つぶしじゃ。面白い気配がいくつかおるんでな。それにしてもなぜこのような弟子を。ダメダメすぎてお主の修行の妨げになるであろう。私はヨーガを人々の助けとして広めたいと考えております。一人で道を極めることではなく、世のもの全てが調和することを目指す。時間はかかるとしても、それが私自身の修行にもなるのではないかと思うのです。ほっほ、道を極めるではなく広めるか。お主は相変わらずよの。もう行かれるのですか。ちょうど面白いやつの気配が近くにあるんじゃ。今度うまいカレーを馳走してくれ。じゃの。ダルシム様、今のは。あのお方は仙人。戦術を極めた方だ。ヨガ。ダメだ。
焦りは心を曇らせる。落ち着くがよい。あの、ちょっといいすか？うん。私は岩志ヶ浜日本女子プロレス所属のレインボーミカです。今の火の吹き方を教えてくださいっす。プロレス？そうっす。今の技でリングを盛り上げてみんなの役に。そなたの熱き思いは分かった。戦いの中で学ぶ。ありがとうございますって。安いものではない。今は吹けずとも、いずれそなたの熱き思いが炎となり皆の力となるだろう。熱き思い、何か掴めそうっす。ご教授ありがとうございました。見事な炎であった。ですがダルシム様のような大きさでは。力の大きさが大切なのではない。心を鍛えるのだ。技は知るべにすぎ。誰かを思う心が炎となり、調和を生む力となり、その手助けであれば私はいつでも答えよう。ダルシム様。